や。おはようございます。今日はまた3時に起きちゃったんですけど、あ、まあでも3時だったら別に普通か。でね、今日は綺麗でしょ。なんかこんな感じ、どんどん模様替えしてるんです。昨日とかもなんかね、ずっと作業興奮が起こっちゃって、いっぱいもうここら辺綺麗にしてたの。これ布団メイキング。うん、どんどん家の中をねカスタムする感じがめちゃくちゃ楽しいわ。楽しいし、今楽しいし、その後に綺麗なわけじゃないですか。頭の中も綺麗になってます。絶対繋がってるから。逆に言うと汚い状態の中って頭の中ぐっちゃぐちゃになってるから、つらい柄に効果って言うんですけど、綺麗にするといいですねっていう話です。でね、一個今日めちゃめちゃひらめいちゃったことがあるんです。これね、言いたくないんです。でも言わせてください。ここのサブチャンネルだから、うん、サブチャンネルだから言わせてください。なんでサブチャンネルだから言わせてください、それはサブチャンネルの方にだったら別に聞いてもらってもいいと思うし、自分のアウトプットにもなるからです。これね、俺 YouTube の現代の穴を見つけた。あんまり聞きたくないでしょ。これね、今まとめたんだけど、とりあえず未来で話す。うん、一個はもう結論としては、切り抜き動画だ、やっぱり、ポイントは。で、有名人とか、切り抜き動画をやるの。概要としてはね、有名人の方って切り抜き動画結構やってるじゃないですか。わかります？最近流行ってるの、YouTube とか見てるんだったら、わかる人とか出てくると思いますけど、例えば一番最初にやり始めた人だとひろゆきさん、それも話題になってるじゃないですか。メディアとかでも取り上げられてるし、あとね、青汁王子とかもやってる。めっちゃ今力入れてんの。うん。で、竹花さんとかもやってるし、竹野内さんとかもやってるし、わかりますか。あと大悟とかもやってるし、朝倉未来さんとかもやってるし、というか、まあみんなそれはね、やってるしというか、やってもらってんの。うん。俺はでも今、それだけの影響力がないの。今言った人たち YouTube の中でも、影響力がある方なんですよ。そしてまあそういうことなんですよ。だから俺としては影響力がないパターンなんですよ。だからどうしたらいいのかって言ったら、そこで生き残っていくには俺は自分でやるの。うん、自分で切り抜き動画、今サブチャンネル、この前のサブチャンネルの時のやつも作らせてもらったじゃないですか。それが今試験的に運用させてもらってるやつなんですけど、そこで気づいたことがあって、昨日ゆうやと俺ライブしてたんですけど、柴田と久保優太のライブ、うん、それを使えると思った、自分で。うん、これはでも自分だけじゃなくて誰かにやってもらうのも必要かも。自分だけ、自分が必要だと思ったところを切り抜いて、どっか、まあ、業者さんに、業者さんとか外注さんに、テロップだけつけてくれる簡単な、もう全然手がかからないようなやつをやってもらうっていうのも全然ありだし。うん。あるいは、俺ちょっと思ったんですよね。いや、全然いいんですよ。別に、何にも聞かなくてもいいんですけど、切り抜いてくれる方、これ見てくれてる方、いないですか？まあ、いや、全然求めないですから、求めないってことはないんですけど、なんか切り抜いてくれて、例えばそれを、まあどこまでやるのかっていうのはちょっとまだ、要相談なんですけど、そこで、自分が、その、外注さん費用として、お支払いしてみたいな。っていうのが一つ。それか、外注さん費用に払わな、お金がない感じにして、自分で作ってみたいな。でも自分で作るのは大変だよね。うん、とかね、いろいろ考えてるんですけど、でもこれ繋がってくるわと思って。今の現代のものです、これ。今、トレンド。ここで突き抜けられるのかで、俺変わってくると思う。だからね、これって、すごい、と思うんですよ。うん。だからやってみる、とにかく。バズったら、俺すごいと思って。でも、俺よく思うのが、朝って、今日、今のね、朝ね、朝ってすごい、なんだろう、脳の感じが良くて、細かいこととかも気づきとかがめちゃめちゃ気づきやすい感じになってるの。だから細かいことを拡大解釈しちゃってるところがあると思う。だから、なんかおい全然ダメじゃんみたいなことになる可能性もあるけど、
いやでも俺はこれ穴に見えるぞ。俺は YouTube 歴もう4年、3月ぐらいだから2018年確か19、20、21、4年弱、3年と今8ヶ月ぐらいやってる中でこの情報が蓄積してますよ、俺の頭の中に。それが今俺が芽生えてる感じだと思う。うん、ちょっとこれ見ててください。はい、ということで、終わります。秘密の花園いや、じゃ秘密の談話をお話ししましたよ。こそっと聞いておいてくださいよじゃあ